こんにちは。旧テレビの増田みのりです。以前もご紹介したおうちカフェ。まだまだインスタグラムで大流行中です。今、インスタグラムで大流行。おうちカフェ。おうちカフェとは、市販のスイーツや手作りのお菓子で本格的なカフェ空間をおうちで味わっちゃおうということで、前回収録時すでに365万件もの投稿がありましたが、そこから約1ヶ月でなんと投稿数が414万件に、一月で50万件も増加しました。若者たちの新スタイル、おうちカフェ、まだまだ大流行。ということで、今回はおうちカフェ第2弾。今回のおうちカフェのテーマはいちごです。もういちごの時期は過ぎてきてるんですけども、私いちご大好きなので関係ありません。今日はいちごを使ったおうちカフェのメニューをご紹介します。簡単に作れて、おうちでカフェ気分を味わえるおうちカフェ。それでは作っていきましょう。今や一大ムーブメント、大流行のインスタ映え。見栄えのいい素敵な写真を求めて、駆け出しインスタグラマー増田みのりがエリア内の映えるスポットを発掘します。今回はおうちカフェ第2弾。いちごを使ったレシピで映える1枚をゲットします。今回作るおうちカフェのメニューは2つ。まず1つ目はいちごケーキ、2つ目はいちごソーダを作ります。まず1つ目のいちごケーキ、皆さんいちごケーキと聞いてどんなケーキを想像されますか？難しいかなと思われる方もいらっしゃるのではないでしょうか。しかし今回のいちごケーキはとっても簡単でインスタ映え間違いなしのケーキです。それでは作っていきます。いちごケーキの材料はこちらです。これだけです。食パン、お好みで2枚ほど、いちご、好きなだけ、ホイップクリーム、好きなだけ、以上です。それではいちごケーキ作っていきます。まずは食パンの耳をすべて切り落とします。次はいちごを輪切りにしていきます。はい、楽しいです。めちゃめちゃいい匂いがします。いっぱい切りました。パンといちごの準備ができました。あとは盛り付けるだけです。簡単。それでは盛り付けていきます。もうジャーってやって綺麗な置いときたいよね。食べるときに美味しいかなって。食パンの上にホイップクリームを塗ったら、いちごを敷き詰めて
もう一枚の食パンで挟みます。いや、とりあえず塗る。続いて全体を隙間なくホイップクリームでコーティング。めっちゃ汚い。ちょっと失礼しました。綺麗に塗れたらいちごをこれでもかと言わんばかりにびっちりと貼り付けていきます。もちろん上だけじゃなく側面もいちごまみれに。楽しい楽しいよ。でこんなケーキなかなかないでしょ。はい、できました。すごい簡単ですぐできました。いちごがもうまんべんなく貼られていて、そこが映えです。パッと見て食パンで作ってるっていうのはわからないですね。早速こちら簡単いちごケーキの写真を撮っていきます。撮れました。こちらです。簡単に作れてこのインパクト、これがインスタで大注目のいちごケーキです。私がインスタグラムで一目惚れしたいちごケーキ、綺麗にできました。映えてますよね。続いてはいちごソーダを作ります。材料はこちらです。まずは炭酸水、甘い方が好きな方はサイダーでも大丈夫です。いちごジャム、いちご、そしてローズマリーやミントを入れるとおしゃれになります。今回はローズマリーを使います。それではいちごソーダ作っていきます。作っていきます。まずはいちごを切っていきます。大きめの角切りと先ほどと同じ輪切りの2種類がおすすめ。次はコップの底にジャムを入れます。量は好きな量で。続いて氷を投入。手にくっつく。このぐらい。その上に先ほど切っておいたいちごを入れていきます。たっぷり入れたら炭酸水を注ぎます。では入れます。
最後にコップの縁にいちごを刺して、はい、できました。かわいい。かわいいですね。すごい映えてると思います。早速写真を撮っていきます。撮れました。こちらです。透き通ったソーダとイチゴ、そしてジャムの3層にきれいに分かれて、おしゃれかつキュートな1枚です。とってもかわいいイチゴソーダができました。もうイチゴ尽くしのドリンク、もうまさに映えです。最後にこちらの今日作ったおうちカフェメニュー2品で写真を撮りたいと思います。やばいな。いちご最高。撮れました。こちらです。いちごを愛しこだわり抜いた、これぞ増田流いちごのフルコース、完成です。もう本当にいちごいちごいちごといちご尽くしで本当に嬉しいです。とにかく映える一枚が撮れました。ということで今回はおうちカフェをテーマに3枚ゲットしました。ミッションコンプリート。今回のファイルゲッターはおうちカフェ第2弾、いちごを使ったおうちカフェメニューを作って写真を撮りました。本当に簡単にできて、とにかくいちごが映えてました。本当に簡単に作れるので、皆さんおうち時間が増えている今作ってみてください。今回の写真もインスタグラムにアップするので、ぜひご覧ください。それでは次回のバイルゲッターもお楽しみに。